あれ首はしてないんだっけ？してる。してるよね。なっちゃん。いや。いや。はい、こんにちは、まだちゃん。よいしょ。じゃあ、お外だよ。散歩行こうか。よいしょ。はい、じゃあ。見てみる？あ、いいだよ、まだちゃん。苔みたい。久しぶりと言わせるぐらいでいいか。石が気になる。手が気になるみたい。こんにちは。気になるね。見る？まるちゃん。あ、めっちゃダメだ。びっくり。今。なんじゃ。なんかいいか。まるちゃん。おお、意外と車にめっちゃ楽しいね。すごいね。楽しいね。じゃあ。いけ、じゃあ。何？こじゃあおいで。じゃあ飲んでるよ。餌か。ほら。ロックン、そんないきなりそんな日で来られたことないご褒美って上に上ね。まるちゃん。楽しいね、お散歩ね、まるちゃん。まだ。まるちゃん。まるちゃん。3ヶ月です。可愛いってまるちゃん。まるちゃん、吠えちゃうんだよね。あげ、ほら。
楽しいね。全然いけるね。どうしよう、もっとでも吠えちゃうね、人にね。しょうがないんじゃない。ないか。そうする？いい？気をつけてね、本当に。威勢がいいな。ちゃん威勢がいいな。まるちゃん、かわいい。だるーんって、だるーん。楽しかったね、まるちゃん。はい、今日の感想をどうぞ。どうでしたか？また行きたいです。また行きましょうかね。よし、暑いね。